やーハロー、どうも、アニメリアク職人ハマーです。はい、現在1月25日火曜日の午前3時21分ですね。はい、ただいま天元突破グレンラが、22、23、24、25話かな。見てきまして。23、24、25話か。で、今アップロード終えましたんでね。ここから26話ですけど、もうちょっと来たんはショックだったな、25話。はい、じゃあちょっと軽く自己紹介ね。僕はマジ大道芸人ハマーと言います。普段は一生瓶に乗ってジャグリングしてハーモニカにそしてタンバリンを叩く、世界唯一の技の持ち主、この本の著者です。で、普段は子供たちの前で勝負してますが、現在コロナの影響でほんまにほぼ無職状態。今はね、もうポジティブにこのアニメリアク職人活動をやってますんで、皆様はぜひ応援よろしくお願いいたします。で、僕の詳しい自己紹介、ホームページ、SNS 各種、PV、プロフィールなど全て説明文にあるんでね、ぜひとも見てください。で、そして、過去のね、アニメリアクション動画は再生リスト、作品別にまとめてます。ちょっと昔の動画ほとんど消えちゃってますけども、理由はね、自己紹介動画で喋ってますんで、ぜひ聞いてみてください。今年9月ぐらいでかい発表あるかもしれません。お楽しみに。では行きましょう。グレンラガ26話、ディアニメストアです。3、2、1、スタート。あー、でもこうなってくるとほんまね、陽子も報われへんよな。陽子は恋ができへんのかっていう。ね、なんか最後も超銀河グレンラガンになったけど、もうキタンが死んだショックで、なんか喜べへん。ちょっとまあ、系統ちゃいますけどね、男塾もね、やっぱ熱い、まあ、漫画やったんでね、僕男塾の20代前半ぐらいかな、の時に、ブックオフでね、6時間かけて前回読んだことあるんですよね。で、小学校の時にはアニメも見てましたんでね、ぜひ知らない方、男塾見てください。いやー、来たん、ちょっと生きててほしいけどな、無理やわな。やっぱ死んだのね。なんでこんな気持ち悪い顔やねん。きっしょう、なんじゃこれ。うわ、なにこれ、惑星投げてる。おお。いや、来たんのおかげよね、ほんまに。もう、来たんだけじゃないけど。
あれ聞いてる。なんでよ。確率変動弾。何やそれ。ああ、そうやな。その意味がようわからんな。スパイラルネメシス。どうしたらいいの、これ。ランダムシュレディンガーワープ。分からへん分からへん。この辺意味が分からん。どうなったんや。
これ、キルラキルの戦意喪失みたいやね。倒したんこれ。まだおるよな。あ、ニアが。消えた。しつこいな、上川隆さん。なんやこれ。おう、おう、ファイトパワー。何が起きてんこれ。ファイトパワー神だよ。なんちゅうシャツや。あのサングラスやんか。あの指輪や。これ何やこれ。急に。あれ、これは。あれ、ラキムとマオシャやね、これ。ヨーコや。幻覚を見せられてんのかな。
に、ブータ人間に、多元宇宙、ちょっとよくわからんけど、とりあえず幻覚の世界に閉じ込められた的なことでええんか、これは。何が出てくる？
おお、あの時の景色じゃないか。老人でもスーツ似合わへんな。ビラルが家庭を持ってる夢を。おい、指輪から、ワープしてきたんか。まさか指輪から。話全くようわからんかったけど、とりあえず暑いね。さあ次、いよいよ最終回やな。天の光は全て欲しい。はい、ということで、ちょっとすみません、あんまり理解はできませんでしたけども、何？螺旋力が成長しすぎると、何、ブラックホール みたいなのが、全てが消えてしまうみたいな、それが真実やけど、なんかロージュの後はもう一つ真実がある、それはリアがお前を待っていることだというところから、相手の攻撃は一切合切何も聞けませんねという無双状態になったかと思ったら、なんかようわからん間にみんなが夢の世界に連れてかれたってことかな。ちょっとようわからんかったんですけども、
で、その夢の世界から脱出させてくれたのがカミナのあれは何なんやろ。全員ね、カミナが救ってたけど、ちょっとここ理解するの難しいかな。ちょっと25話の、26話のあらすじだけ読もう。あらすじはどうなってる？アンジスパルの罠を突き破り、ついに変形を完成させ、大銀河に立ち上がる超銀河グレナガン。その圧倒的な力は眼前に立ち塞がる敵艦隊を見る見るうちに駆逐していく。だがアンジスパイルの仕掛けた新たな罠に大グレン団の面々はなすすべなく囚われる。それはシモンです。それは例外じゃなかった。だとブータが人間型になったのもちょっとどういうことやったんかな。すいません、ちょっとなんか急に喉が まあ、ちょっとようわからんかったですが、まあ、とりあえずカミナがね、みんなを復活させてくれて、で、もう大ピンチになったニアの指輪から空間転移でね、超銀河グレンラが出てきたと。最後は激アツでしたね。はい、ということで、いよいよ次最終回です。はい、天元突破グレンラが26話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、また拡散、シェアなどお願いします。もう一回言っておきますと、僕は本職はマジ大道芸人ハマ、子供たちの前でね、ショーしてますが、現在コロナの影響でほんまに仕事がない中で、今このアニメリアク職人活動をマジで真剣にやってるんでね、おとといまでは、ね、超絶ネガティブでしたけど、このグレンラガンを見たおかげで今むちゃくちゃポジティブです。皆様、ね、一緒にポジティブにいきましょう。コロナに負けるなってことでね、僕も負けません。詳しいことはね、僕の詳しいことは、自己紹介ホームページ、SNS 各種、PV、プロフィールなど、すべて説明文にまとめてるんでね、ぜひとも読んでください。はい、必ずこのね、今、無収入地獄ですけども、打ち勝ちます。ね、このグレンラガンを見て、そう思わさせられ、ね、そう思わせてもらってますんでね、非常に熱いアニメでね、今見るべきアニメかなと思ってますんで、さあ、まあ、とりあえずどんな最終回になるのかね、あと1話です。楽しんでいきたいと思います。はい、ということで、以上、アニメリアク職人マジ大道芸人ハマーでした。ありがとうございました。